皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、韓国の国防予算が日本の防衛額を上回り、そしてさらに追い越した後もさらに増額していくであろうというニュースを取り上げていきます。このニュースを通じて、日本が考えなければならない問題、防衛予算についての考え方をより深く考える一つの機会にしてもらえばなと思います。こういった話をなぜ今するかといえば、それは今、自民党総裁選が行われようとしています。その中において、外交や防衛問題というのは決して主流の話にはならないものですが、どのような話を各候補者がするか、その時に私たちがどう考えているべきか、そういった事前の知識や考え方を整えておくというのも、私は非常に重要なことだと思っています。そして、いつもであればこういう話をするときには、中国の話をすることが多いです。中国の軍事費というのはざっくり言って20兆円プラスアルファ隠し予算というものもたくさんありますから、日本のおよそ4倍の予算規模です。そしてなおも年平均で 5% 以上、多い時には年 10% 以上の予算の増額が図られている状況です。あまりにも差が大きいことから、こういった話をしてもなんだかピンとこない人がどんどんと増えてきているように私には感じるので、より身近なお隣韓国がどのようなことをしているか、そういった話などをして、より身近にこの問題を感じてもらえればなと思います。というわけで、韓国の国防予算が日本を超えてきますよという話から、まずは見ていきましょう。韓国国防予算が日本に並ぶ。2022年 5.3 兆円。2023年にも逆転。韓国政府が31日に発表した政府予算案で、国防費は前年比 4.5% 増の約5兆3000億円となった。足元の為替レートでは、日本の21年度当初の防衛予算に並んだ。今後も大幅な増額を予定しており、2023年にも実額で日本を上回る可能性がある。物価などを考慮した購買力陛下で換算すると、日韓の防衛費はすでに逆転している。韓国の人口1人当たりの国防予算は日本の 2.4 倍に上る。中国の脅威が高まる中、日本でも防衛に対する負担のあり方について議論が求められそうだ。実額は韓国が日本に肉薄する状況になった。日本の21年度当初の防衛予算は5兆3422億円だった。22年度は防衛省が過去最大規模の5兆4797億円の概算要求を決めた。韓国政府の国防中期計画は年平均で 6% を超える増額を予定する。2025年の予算は67兆ウォンを想定する。軍事境界線を挟んで北朝鮮と向かい合う韓国は毎年、対国内総生産 GDP 比で 2% を超える支出を維持している。なお韓国における軍事予算、ここからの5年で全体としては30兆円に達するものと見られています。ムン・ジェイン政権下の増加傾向は目立つ。各都市の当初予算を見ると、ムン・ジェイン政権が予算を編成した5年間の伸び率は 37% となった。2代前のイ・ミョンバク政権は 29%、パク・クネ前政権は在任4年目で弾劾されたため 17% だった。中長期では小型監視衛星の打ち上げや無人偵察機の導入で、米軍に頼らない情報収集体制を構築しようとしている。弾道ミサイルの改良やステルス機の導入など攻撃力の高い装備への更新も課題だ。一方、日本や中国は韓国海軍の増強に関心を寄せる。予算には軽空母の開発機が含まれ、韓国政府内には原子力潜水艦を保有する構想があるからだ。軍の内部には領土問題を抱える日本や中国を潜在的脅威だとみなす考え方もある。まず日本の防衛予算とその動向についてのお話をしておきましょう。安倍政権、そして菅政権になってからというもの、基本的に防衛予算については少しずつ積み増していきました。ですがそれはあくまでも5兆円というその枠内において少しずつ増やしてきましたよというものであって、韓国のように10年で2倍になるようなペースでの増額というものはされていません。日本におけるこうした防衛予算というものはなるべく大きくしない方がいいという圧力、もしくは自主規制のようなものが入っています。例えば GDP 比 1% 以上を超えるのはなんかおかしいような雰囲気になってしまう。なんか見えない天井があるかのようにそのような抑え込みというものがされています。ただしこのようなことについては別にそのような規定が設けられているわけではありませんから、もっとこの上限を突破して、例えば GDP 比 2%、現在の防衛予算の2倍程度というものを想定して予算の増額を図っていくべきだという考え方があります。
なぜならば、今回取り上げたように、中国だけではなく韓国においても軍事予算の増大というものが見られ、そして韓国が公式発表はしていないものの、彼らの想定している仮想敵国の中には日本が入っていることは、少なくともこのチャンネルの動画を見ている方であればご存知でしょう。例えば彼らが潜水艦を自前で作ろうといった話をしていて、その中においてはいずれは原子力潜水艦を作るんだということを意気込んでいます。彼らにしてみれば表向きは北朝鮮対策ということを言うわけですが、北朝鮮に対して原子力潜水艦が必要なわけがありません。北朝鮮の海軍力というものは基本的には非常に低いものであり、外洋に長期間潜伏することが可能な原子力潜水艦のような装備というものは明らかに過剰な軍事力というものです。彼らの仮想している敵国というのが北朝鮮だよというのはあくまでも表向きな話であって、彼らの心の内というものはそれこそもっと違う国を想定していることは簡単に予想できます。また韓国において空母の導入というものも目指しているのですが、これについてもそれこそ韓国の報道側は日本において空母がどんどんと増えようとしている、そのようなことを見て韓国も空母を持つべきだ、そういった主張などが見られているのは過去の報道からもわかることで、彼らが日本を見ながら自分たちの装備品というものを整えようとしているのも一つ特徴としてあります。しかし今回の日経新聞の記事でも書かれているように、韓国におけるこの軍事予算というのは彼らの人口比やもしくは経済規模から考えると少々行き過ぎており、さらにここから増額していくのは私は非常に負担が大きすぎると思います。それこそ韓国経済というのは財閥に対してあまりにも偏って頼りすぎている面がありますから、一般国民の多くの人たちにとってはこうした軍事予算が伸び続けている、もっと他のところにお金を回してくれという意見は年々高まっていくことが考えられます。そして韓国国内における不満がいずれ高まってくるというのは今回の次第ではないので、これ以上は突っ込みはしないとしましょう。さて今回の動画で一番大事なのは、今回のような韓国でさえも軍拡をどんどんと進めていますよというこの国際情勢についての認識です。日本国内においては防衛予算をどんどんと増やしましょうねというと、必ずのようにお前は軍国主義者かみたいな批判というものが必ず出てきます。しかし別に軍国主義者であろうとなかろうと関係なく、まず国際的な視点を見て今の状況というものを見れば、中国の軍事費の増大というものは非常に激しいものがあり、さらに隣の韓国ですらこのように軍拡をしている中において、日本だけがなぜ5兆円の中で少しずつちょっぴり増やすみたいなことをしなければならないのでしょうか。それこそ軍事的な知識がある人であれば、このような軍事力の均衡が崩れるようなことをし続けることがどれだけ危険なことかはわかるはずです。軍事力というのはある程度均衡を保つことによってお互いに抑止力が働いて、結局のところお互いにとって戦争に発展しないことにつながるのです。しかしこのように一方において軍拡が激しく進んでいる中において、それに全く対抗することができない、どんどんと軍事力の差が開いていくような状況というのは、相手にとってはこれはもしかしたらやっつけることができるかもしれないなと、それこそ相手がよからぬ考えを持ち、そのよからぬ考えをもとにして実際に行動に出てしまうかもしれない、そういった緊張感というものをこの地域にもたらすことになってしまうのです。ですから日本の防衛予算を増やさなければならないという話は、決して日本の軍国主義者を復活させるためではなく、そもそも国際的な視点を持って考えれば力の均衡が崩れてしまい、そのことによって日本が軍事的な圧力を受けるだけでなく実際の侵略を受けてしまう。例えば尖閣諸島における軍事的な劣勢というものが明らかになり、彼らにとってもう日本は侮って全然問題ないと思えるような状況を日本の側のミスによって引き起こしてしまうかもしれない。こうした視点を持つことが大事なのです。人によってはそれこそ尖閣諸島なんか中国にあげてしまえというような極論を言う人や、もしくは私のように尖閣諸島に施設と人を配置することを真っ先に行うべきだという主張をすると、それこそ中国側を刺激して中国側が攻撃する口実を与えてしまう、そんなことはやめるべきだというような反対意見を言う人もおられます。このようにどのような行動をするかというのは必ずのようにそれに対する反論というものも出てくるわけです。そういった意味でこの話題というものは非常に繊細な部分はあるわけです。しかしそのような議論を避けて通ることは、それこそ状況としては日本にとっては不利、そして
状況が不利な状況というものは年月が経てば経つほど悪化するという現状を、私は国際情勢の観点から十分みんなが知るべき重要な情報だと思っています。これから自民党総裁選が行われて、その総裁選の中においてなかなかこうした外交や防衛問題といったものは主題には上がってくることはないわけですが、しかしこのような話題でどのような考えを持っているか、そのような考え方を見れば対中国政策もしくは対韓国政策がどのようなものになるかというのもある程度予想することができる、そのような一つの話題だと私は思っています。韓国の軍事予算が日本を超えてきますよ。そして超えた後もさらにどんどんと伸びようとしていますよという今回の話を聞いて、皆さんは現在の東アジア情勢についてどのようなことを思うでしょうか。また日本の防衛予算についてもどうすべきだと考えているでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を。そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックと投げ銭機能のご利用をぜひともよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。